あ、ウッドパーテーションいるよね。あれ、4つぐらい狭い。皆さん、こんにちは。ただいまのアイナトーン時刻は2023年1月15日、日曜日の午後0時27分です。今日はトタケケさんが広場で演奏されているんです。土曜日以外に島に来られるのは滅多にないことなので、貴重な機会をぜひお見逃しなく。それでは今日も皆さんが楽しく暮らせるよう、精一杯お手伝いさせていただきますね。ほい！ということで、今回もやっていきたいと思います。ってことで、なんか広場にトタケケが来とって、土曜日以外に来るのは珍しいみたいなのによったけどさ、ちょっと前にもなんかトタケケ来とったよね。もはやそんなに珍しさを感じないっていう。アイナさん、久しぶりね。しばらくお家を留守にしてたでしょ。ちょっと心配してたのよね。元気そうな顔を見て安心したわ。素敵ね。そんなに経ったっけかな。そこまででもない気がする。めっちゃ楽しそうだね。やっほー、アイナくん、お久しぶり。2週間ぶりくらいかな。そんな経って、そんな経ったっけ。経ったかもしれない。最近見かけないねって他の子たちとも話してたんだよ。でも元気そうでよかった。みんなも気にしてたから顔を見せに行ってあげてね。だぞ。まあまあ、私はまた今からね、あ、聞きに来るんだったのね。今からちょっと私はお仕事に旅立とうかなと。よわいな、おめえとはしばらく話してなかったよな。避けられてんのかと思ってちょっと心配してたんだぜ。おめえにはおめえの都合があると思うが、あんまり根詰めすぎるなよ。ってか全然大丈夫、楽しんでるだけなので。やっほー、久しぶりだね。あいな、仕事するならまずたくみさんのとこだよ。了解です。今日もいっぱいいるね。アイナちゃん、待ってたわよ。今日も一緒に頑張りましょうね。あ、今日も普通な感じかな。アイナちゃん、どうしたの？お仕事する？します。オッケー、お仕事を始めるのね。今日もよろしく。そっか、この髪型にしてから初か、仕事。さーて、今日はどんな依頼がありますかね。テーブルを囲って仲間とワイワイボードゲームってのも悪くねえな。なんかあれなんやろ、コロナ禍になってからボードゲームがすごい流行っとるって聞いたけど、成功した者だけに許される優雅なひとときを過ごしたいね。成功した者なのか君は。サッカー一筋の日々を送れるとこで過ごしたいな。サッカーね。高所に登り切った時の達成感を味わいたいね。登山家か何かか。毎日食べたくなるアイスを作れるように勉強したいんです。サーティワン的な感じ。お、はい、中身はどこかの誰かさんへ。久しぶりに読んだ本にこんなレシピが挟まったんだよ。お父さんの忘れ物かな。僕しか知らないなんてもったいないし、作り方を教えちゃうよ。君も作ってくれたら嬉しいな。工作上手な保つより。保つって誰だった？ゴリラか。禁断の祭壇。なんかすごい気軽に教えていいものじゃないような気がするけど、しかも知ってる。すでに知ってた。ジャグジーのあるサロンで一日中癒されたいな。なんか今回あれだな、全体的に難しいな、私にとってはね。どうしよう、アイスでも可愛い感じにできるかもしれんな。アイスにしよっか。すみません、ぼーっとしていました。不動産関係のお仕事をされている方なんですね。今私別荘が欲しいなって考えていまして、お話聞いていただけますか。マグお聞かせください。聞いてくださるんですか。それではぜひよろしくお願いします。マグ、任せといてください。お世話になります。マグ、私の希望としてはこういう感じなんですけど、通いたくなるアイス屋さん、ピッコロ様。ほうほうほう、なるほどです。素敵なイメージですね。ではアイナちゃん、ロケーションを選んで差し上げてちょうだい。
まあでも、どういう感じだ？浜辺とかの方がいいかな。食べたくなるんじゃない？なんか全部砂っていうのはちょっと違うような気がするんよね。緑はいるかな。浜辺って結構少ないな。どうしよう、どこがいい？これすごいなんかひっそりあるひっそりある感じの。いやまあ全部、あれ、ここは？ここにしよう。ここで。待って、季節は？今これいつ？春？さっきのいつやったん？わからん、夏で。はい、ここにします。良さそうな場所ですね。早く現地を見てみたいです、マグ。あれってあそこで選んでちゃんと季節変わる感じ？それとも、サンプルとして見ただけかな？こちらにご用意させていただく別荘ですが、1階建てか2階建てか、どちらを希望されますか？ 1 階建てのプランにされた場合でも、もし2階が必要になった時は、いつでも増築していただけますよ。あ、これ相手が勝手に、勝手にっていうかまあ、お客さんやけん普通なんやけど、指定してくる感じ？どうしましょう。そこまで考えていなかったんですけど、どちらがいいと思いますか、マグ？あ、やっぱ私に委ねてくるんやね。でもまあ別に、2階、飲食店って考えたらね、2階食べるとことして、そんなにアイスに時間かかるかどうかわからんけど。ね、飲食スペースっていう風にして、1階売りメインって感じでもいいんじゃない？じゃあ2階建てで行くか。いいですね。じゃあ2階建てにしようかしら、マグ。ではピッコロ様、別荘の場所も建て方も決まりましたので、あとは現地で進めてまいりましょう。こういう感じなんや。私あの作り出してから1階か2階か勝手に自分で選ぶんかと思っとったんやけど、ここで一応あれなんや、話の中で出てくるんやね。アイナちゃん、ピッコロ様を現地にご案内してね。じゃ作り出してから変えることはできんってことか。これ2階建て？何の変哲もない1階建てな感じがするけど。わー、いいところですね。ここが私の別荘になるなんて、どんな感じになるか楽しみです、マグ。それではどうぞ、よろしくお願いしますね。通いたくなるアイス屋さん。頑張っていきますか。まあ、まずここが、これかな。これかな。で、いつもね、屋根、壁、扉で迷うんよね。可愛い感じで行きたいので、ピンクの木製やね。壁は、ベージュ、違うな。ブルーグリーン、いや、違う。白の漆喰、グレー、ベージュ、違う。これで行く。はい、これで。今回いつもよりサクッと決まったな。外にもどうしよっかな。とりあえず。これ外にも欲しくない？外にもっていうか、これは外に置くべきじゃない？ここや。確実に外やと思うよ、これ。ベンチも置きたいな。こうね、なんか、こうやって椅子はついとる？ついてないね。こういう感じか。んで、椅子。椅子この辺かな、アルミウッドチェア。まあ、でもここ、オーダーの中に入っとるやつやけん、これかな。よし。違う。持っていくな。はい、この辺のを。めっちゃ大変やん。これね、ちょっとなんか、バランス崩したら、海にダイブすることになるけど、大丈夫？やばいね。まあ、そんなのけぞって笑うような人もおらんやろ。大丈夫やろ、きっと。こんな感じ？なんか窮屈やな。この辺。どれがいいかな？やっぱビーチベッド？普通に。ビーチベッドやね。
ちょっと座って食べることもできる。横にちょっとしたサイドテーブルみたいなのがあったらいい気がする。待って、これで、んでこれもこう置いて、狭いかな、間置けんよね。これで、でちょっとした、どこや、ここになんかある、アルミウッドテーブル、これ普通にでかいよね多分。カフェテーブル S、 いやでも見た目的にはこれぐらい、そんなにでかくないか別に。ピコーン。じゃ、これで、置いて、待って、入り口のとこにさ、これ置きたい。この辺倒して流されんようにちょっと。それだけちょっと気をつけてもろて。スタンド看板。これこの辺置いとくか。え、でこれさ、ちょっと変えよ変えよ。フレーム、シルバー、ブラック。シルバーでいいよね。洋食、中華料理、寿司、バーガー、ソフトドリンク。え、でもどれかといえばソフトドリンク？アイスとかデザートとかないもんな。じゃあ、ソフトドリンクで。んで、のぼりなんかあるかな？竿の色、ブラック、ホワイト、ブルー。いや、ホワイトやな。で、寿司、中華、ベーカリー、ファストフード。お、アイスあるやん。やったね。これ2つぐらいいるんやない？どこに立てたらいいんかな、これ。どこに立てたらいいんかな、これ。この辺。この店の前あたりにも建てたいんやけど。邪魔？こんなもん？なんか邪魔な気がする。あ、この辺でいっか。なんかこれずれとるよね、確実に。めっちゃ気になるんやけど。これもうちょい、こっちじゃない？え？さっきので合っとった？この椅子の位置がいまいちよくわからんねやけど。待って待って。ここやんねん。やけん、この列か。これであったんか。ふんふんふん。オッケーオッケー。いいんじゃない？いいんじゃない？で、ここにちょっとなんかトロピカル系のジュースを置きたい。あ、こんな感じ？アイスレモンティーとアイスコーヒー。カフェラテがいいな。私は飲めんけど。私は飲めんけん、どっちでもいいんやけど。いや、私はオレンジジュースやね。はい、こんな感じで。めっちゃいいやん、おしゃれやん。確実におしゃれやん。よし。外結構気に入ったよ。さあ、じゃあ中に入ろう。これちゃんと2階建て？あ、ほんとや。2階あるやん。きっちりあった。開けれんのかと思った。これもういらんや、中。とりあえずあれやな、壁紙と床を先にやっとこう。これにします。ほんで、あ、ちょっと待って。ほんで、これってなんか変えれるね。ブルーストライプ、ピンクストライプ。これ中も、あ、中も変わりよる。ホワイト。でもこれね、外側と中身、別々にして欲しかったんやけど。やっぱりさ、外側のこの重機自体は統一してないとおかしくない？だけど中身はなんかちょっと変えたいやん。ピンクストライプがいいな。でも、壁水色なんよね。合うかな？どうやろう。ちょ、とりあえずピンク。いや、まあいけるね。かわいいかわいい。絶対これ手前。右の一番端？手前の。ストロベリーチーズケーキ的な。あれやない？よし。こうなって。レジレジレジ。
あ、レジね。で、レジはいいんやけど、カウンターもいるやろ？あ、近くにダストコーナー。シルバー、ホワイト、ライトウッド、ダークウッド。ホワイトかな？帰り際に、あの、コーンの包み紙みたいなの捨てたらいいけん。この辺置いといて。で、あ、フローズン。この辺も取り扱っとるっていうことで、よしよ、じゃあもうちょっと奥行き欲しいか。どの辺？これぐらいでいい？んで、この、ま、フローズンマシンね。この辺のもあって、これ一番端でいっか別に。んで、レジを置きたいんやけど、レジを置くためのカウンターも、ウェルカムも置いとこうかな。かわいい。んで、なんて？カウンターか。どの辺や？ちょっとしたものが置ける感じ。この辺か。レジカウンター。これ色味は？ライトグレー、ピンク、あ、ピンクかな。ね。重機とかの色味も考えたらピンクかな。絶対可愛い。いいね。めっちゃこの辺の隙間が気になるけど。めちゃくちゃ気になるけど。んで、レジ。レジの色は？ホワイト、ブラック。まあ、ここホワイトやんね。はい、これで。おー、いいね、いいね。よし。え、いい感じ。多分。はい、で、上行きまーす。よし。で、ここに、まあ、飲食スペースをね、作ろっか。どんな感じかな。まあ、基本的に、ボックス席みたいな感じでいっかな。ねえ、アイス買って、中で食べるって、一人じゃそんなにないんやないかな。わからんけど。友達同士でワイワイとかやけん、わざわざなんか中で食べるような気が、する。なんとなく。私そもそも、コーンで食べんけんさ、絶対にあの、カップにしてもらうけん。あれなんやけど。え、待って、どれにしよう。うん、普通の席やとして、あ、ウッドパーテーションいるよね。それ、4つぐらい？狭い。狭い。ウッドパーテーション。私今めっちゃ、あれやけんね。昔生きよった、あの、マックを思い浮かべながら作りよるけん。こういう感じね、みたいな。え？こんな。でも、ここに席作るのめちゃくちゃ狭いな。ね、めっちゃ狭いよね。マックはね、もっとだいぶ広かったけど。かなり広かったけど。あ、でも、これで、あれか、ボックス席だけじゃなかったな。ちょっと待って、アルミウッドテーブル。あ、待って、あれやん、壁とか。変えよ。一緒でいいかな。ブルーハートに、床が、テラコッタタイル。あー、うん、いいんじゃないかな。まあ、全然一緒でいい。んで、どうしよう、これ変えよっか。ライトウッド、ナチュラルウッド、ダークウッド、いや、ライトでいいや。やっぱこれでいいや。こういう感じか。多分、後ろにまで仕切りはなかったと思うけん。振り向いたら別に後ろの席の人ぐらいは見えたと思うよね。
こんな感じで、もうボックス席もあったけど、普通にこういうちっちゃいテーブルで、なんか2人で向き合って食べるみたいな、そういう席におることの方が多かったかな。人数ちょっと増えたらね、隣の席とくっつけてしよったし。はい、各場所の上にこんなにいっぱいあるもん。いや、まああるか。よ、こんな感じで。あ、綺麗綺麗。いい感じいい感じ。こんなもんかな。以上か。うん、でもこんな感じな気がする。いいんじゃないこれで。よき、完成。完成完成。あ、結構いいと思う。こんな感じこんな感じ。どうでしょうか。完成しました。え、外も中も結構全体的にいい感じやと思うんですけど、私は。わあ、ありがとうございます。長時間お疲れ様でした。丁寧にお仕事してもらえて、とっても嬉しかったです、マグ。ふう、完成。どうすか？ピッコロ様、通いたくなるアイス屋さん。結構いい感じなのでは。この一箇所しか見てくれんのがね、なんか。それ手前に入ってくれたらいいんやけどな。あ、でもいい感じやないこれ。いいよいいよ。本当にありがとうございました。私がお部屋をコーディネートしてもこんな風にはなかなかできません。アイラさんもどうぞゆっくりしていってくださいね。はい、ありがとうございました。わかりました。お気をつけてお帰りくださいね、マグ。満足。アイラちゃん、おかえり。ただいま。あなたの仕事ぶり素晴らしいわ。もうすっかり一人前にコーディネーターね。最初は見習いだったアイナも一人前か。そうよね。今では安心してお仕事を任せられるようになったわよね。後輩が成長してくれてオイラも嬉しいな。まあオイラはあんま何もして やれてないけどさ。今のアイナちゃんならお客様が思い描くイメージをそのまま形にするだけじゃなくて、そのお客様に合った別荘をアイナちゃんがイメージして提案するっていうやり方もありかもね。え、こっち側から提案？いや、お題はくれた方が楽ですけど。次からは思い切ってお客様に提案させてくださいって掛け合ってみるのもいいんじゃない？ほう。ちなみにアミーボリーダーでお誘いできるお客様の中にはこちらからの提案を望まれる方も多いの。へえ。そういう VIP のお客様の場合は特別なリクエストとかはないから自由にコーディネートしてみてね。ちょっと話が長くなっちゃったけど、今回のお給料よ。はい、1万5000ポキ。あざっす。やったー、一人前のコーディネーターって呼ばれた。気を引き締めていこう。お、格が上がったね。あ、それと事務所の制服が増えたから後でロッカーを覗いてみてね。おー、マジか、新しいの。仕事着を変えるとリフレッシュできるし、その日の気分で選んでみたら。じゃ、また新しくしよう。ふぅ。ほい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねってことで、次回、新しい制服に着替えて仕事に挑みたいと思います。